はい、皆様こんにちは。今はクラシックの曲からカルメンでハバネラ、思わずハバネロとか言ってしまいそうになりますけど、またお返しの方ですね。次はポップスから2曲お送りしたいと思います。一つは夢見るシャンソン人形。皆さん言えますか？夢見るシャンソン人形言えますか？早口でなんかキャリーパミパミを言うような感じですごい言いにくいですけど、早口で夢見るシャンソン人形みたいな感じで言えないんですけどね。それともう一曲が天使のセレナーデという曲です。この曲、もちろんどちらもフランスの曲なんですけど、共通点がありまして、夢見るシャンソン人形は堂々しいラーソーファミだけ、堂々しいラーソーファミってずっと音階で下がってくるんですよ。ただ音が下がってくるだけでメロディーができてしまうという、なんか不思議な曲なんですけど、次の曲もなんですよね。天使のセレナーデもレドシララソファソって一回ちょっと上に上がりますけど、レドシララソファソってずっと下がるんですよ、という不思議な共通点があったんですけど、意図して組んだんですかね。どちらも下がってる音階で主にメロディーができてますので、どんなところにそういう下がってる音階があるかを聞きながら、聞いていただけるとまた楽しめる曲だと思います。では2曲お届けします。Thank you.
くれることが多くなったりとかですね、そういう、こう、まあ、演奏以外のことでもそういろんな、まあ、楽しみというか、そういうのがある、まあ、プログラムになります。いつもありがとうございます。次の曲が本編最後の曲で、エリック・サティ作曲のピカデリーという曲なんですけども、まあ、私たちこのコロナが始まる前から、まあ、アンコールでみんなで一緒に歌ってというのをやったんですけども、ちょっとそれがまあ難しいかなということで、プログラムには組み込んでるんですけども、まあ、次の曲はまあアンコール的な曲続けということで、まあ、気楽に聴いていただけたらと思ってます。まあ、ピカデリーというのはですね、もこれ何なんですかね、ピカデリーって。はい、っていう感じですね。なんかいろいろ調べたんですけど、なんかパッキンとして意味がなかったですね。まあ、ある意味造語なのかもしれないんですけど、このエリック・サティさんがもともとはそのオーケストラを組み作ったんですけど、まあ、それを自分が弾くようにピアノにアレンジして、それをまあ酒場でシャンソンでそれを使ったらしくて、まあ、人気がついて、まあ、今でも結構いろんなドラマで使われたりとかしてるみたいなんです。まあ、とても楽しい曲なんですけど、ちょっと最後の曲に入る前にちょっと楽しくないかもしれないことをちょっと言わないといけないんですね。皆様から見て右手の方にですね、カメさんがいます。ちょっと楽しい場でだったら嬉しいんですけど、ちょっとお腹空かせてますので、皆様お気持ちをどうかちょっと入れてください。よろしくお願いします。それと、次回のナゴミなんですけども、チラシに書いてました。12月の第3水曜日です。テーマはですね、NHK2020 ということで、まあ、コロナのおかげでステイホーム期間も結構皆様長かったと思うので、テレビを見る時間も結構多かったんじゃないかなと、まあ、勝手に推測しています。まあ、それでは2020年の NHK にちなんだ曲、まあ、例えば、まあ、大河ドラマ「キリンがくる」のテーマですとか、まあ、朝ドラ「エール」の曲、あとまだ始まってないんですけども、11月の30日ぐらいから、今月終わりから新しいの始まりますよね、朝ドラが。まあ、それのテーマソングですとか、まあ、割とこう聞きやすいのをまあ年末にお届けしようかと思っていますので、またこの30人、もしこう、ね、メンバーが変わらなかったら、また30人なんですよね、このメンバーで。はい、新しい人が来るか来ないかちょっとわからないんですけど、またこれを聞いていただけると嬉しいです。では、今日の最後に、ピカデリーどうぞお楽しみください。